また革靴を買ってしまいました。こんにちは、ホルバーです。今回はまた私の革靴コレクションに一足仲間が加わりましたので、こちらをですね、紹介していきたいと思います。で、こちらの革靴、見て分かる通りプレーントゥーになりまして、またですね、プレーントゥーが増えてしまいました。以前の動画で6足のプレーントゥー、何が違うのっていった内容をですね、公開したばかりなんですけども、そこからあまり時間が経ってないんですけども、7足目をですね、購入してしまいました。で、こちらの革靴はですね、ちょっと私の中では変わり種といいますか、そんな革靴になっていまして、さらに私が持っているプレーントゥーともちょっとですね、デザインなんかも違っています。そして価格もですね、リーズナブルでして、その価格がですね、最後のこの一押しとなって購入に至っています。その部分もですね、後ほどお話をしていきますが、まずはですね、この革靴がどういったものなのかについて簡単に説明していきます。では早速見ていきましょう。まずこちらの革靴、どんな革靴なのか皆さんわかるでしょうか。最初に少しオープニングが流れたと思いますが、それを見ただけで皆さんどんな革靴かわかったでしょうか。実はですね、こちらの革靴はフランス軍のサービスシューズになります。で、フランス軍のサービスシューズ、ちょっとこう珍しいんじゃないでしょうか。で、やはりサービスシューズと言いますとアメリカ軍 US ネイビーのサービスシューズ、こちらが非常に有名だと思います。対してこちらのフランス軍のサービスシューズとなると、そこまで人気がない、というよりあまり知られていない、そんな感じがします。私自身もアメリカ軍のサービスシューズはもちろん知っていましたし、欲しい革靴の一つではあったんですけども、やはりアメリカ軍のサービスシューズ、デッドストックで探しますと、私の US7 とか7ハーフといったのサイズはですね、なかなか見つからない、見つかったとしてもちょっとですね、値段が高かったりしていて、その点で、手に入れられてないんですけども、やはりこのサービスシューズ、軍物の革靴がちょっとですね、欲しい気持ちがありまして、いろいろ探していたところ、このフランス軍のサービスシューズに出会いました。で、このアメリカ軍のサービスシューズと、結構こうデザイン、ディテール面が違うんですけども、それでもですね、個人的には、その部分に惹かれて購入に至っています。では何が違うのか、そういった部分もですね、私が持っているアメリカ軍のサービスシューズに似た革靴がありますので、そちらと、後ほど比較しながら、どういった点が違うのかについてもお話をしていきます。まずはですね、こちらのデザイン面なんかを軽く見ていきたいと思います。こちら見てわかる通り外バネのプレントゥーというデザインです。で、外バネというのはこちら靴ひもを縛る部分ですね、こちらが羽と言いまして、こちらがこう外付けされているような、そんなデザインを外バネと言います。またですね、プレーントゥーというのはこのつま先がプレーン、何もないデザインになっていまして、非常にシンプルなものがプレーントゥーとなっています。そしてこちら製法はですね、グッドイヤーベルト製法で作られています。結構この部分個人的にはすごいなと思っています。グッドイヤーベルト製法、革靴好きの方なら結構知っているかと思いますが、知らない方もいらっしゃると思いますので、簡単に言いますと、このアッパーとソールをですね、縫い付けて作る製法になっていまして、特徴としましては、ソール交換が可能な製法です。またですね、この中にですね、ソールとアッパーのこの間にコルクが入っていまして、そのコルクがですね、履いていくうちに自分の足型に合うようになっていきます。ですので履き心地がこうだんだん良くなっていくといった特徴があります。で、このグッドイヤーベルト製法っていうのは結構5万円とか10万円するような、いわゆる高級革靴ですね、そちらに使われていることが多いです。イギリス靴、アメリカ靴なんかではよく使われていまして、もちろんですね、フランスの革靴なんかにも結構使われているような、そんな製法です。そしてアウトソールはですね、こちらラバーソールが付けられています。やはりラバーソールは利便性がいいですね。
ラバーソールになりますとこの水の侵入を防げますし、またグリップ力も高いですので、雨の日なんかにも履けますし、またどんな路面でも快適に歩くことができます。まあ、ですが、革靴といえばレザーソールとイメージする方も多いと思いますので、その点で少しこのデザイン面で少しカジュアル感が出てきてしまったり、このやはり厚みも出てきますので、見た目の面で少しこうやぼったさが出るっていうのはあります。ですので、ドレスライクな革靴、ドレスでフォーマルな革靴なんかはやはりレザーソールの方がこの見た目の統一感の点ではすごくねかっこいいと思いますが、こちらは私はこうカジュアルで履こうと思っていますので、こういったラバーソールが付けられている方が利便性も非常にいいですし、この見た目もですね、少しこう厚み、ボリューム感が出ることで、それがこうカジュアルな雰囲気になって、カジュアルな服装とも合わせやすいので、ラバーソールになっているところはすごくね、いいポイントだなと思っています。これは好みが分かれますので、ご自身のスタイルに合わせてこう選んでいただくといいかなと思います。そしてですね、こちらに使われている革についてもお話ししますが、革は牛革が使われていまして、おそらくステハイド、生牛の革が使われているかなと思います。こちらデッドストックで購入しましたので、まだですね、こう芝が入っていない状態で新品状態なんですけども、新品状態で見た感じも結構こう質感はいい感じがします。でこちらはですね、こうコーティングがされていませんので、いわゆるガラスレザーではありません。アメリカ軍のサービスシューズですとこのガラスレザーが使われていたりするんですけども、そういったコーティングがされていませんので、新品状態で見ると少しこうマットな質感になっています。ここからですね、クリームを塗ったりして、自分でお手入れすることでツヤも出てきますし、またですね、経年変化なんかも楽しめるような、そんな革になっています。まだ新品ですので、どういったシワが入るのかまだ分かりませんので、少しですね、このシワの入り方は非常に楽しみな部分でもあります。革の感じはすごくね、なんかいい感じがしますので、経年変化をね、楽しみたい方なんかにも非常におすすめです。そしてこちら価格ですね、価格もここでお伝えしようと思います。皆さんこちらいくらぐらいだと思うでしょうか。プレーン2のグッドイヤーウェルト製法、ラバーソール、そして牛革が使われていて、結構お値段するんじゃないかなと思う方もいらっしゃると思いますが、実は私が購入したこちらはですね、だいたい7000円くらいです。どうでしょうか、この価格、非常に安いと思わないでしょうか。個人的にはすごく安いと思いました。そのポイントはやはりグッドイヤーウェルト製法ですよね。グッドイヤーウェルト製法で作られているものが1万円以下ってのは個人的にはすごいなと思っていまして、そんな革靴は今まで中古靴でしたらたまに見たんですけども、新品の革靴で1万円以下はなかなかというより、一度も見たことがなかったので、その点ですごくね興味を持って結局購入しています。この7000というのもちょっと訳ありな部分もありまして、いわゆる日本の通販サイト、日本のオンラインサイトではなくて、中国のタオバオというオンラインサイトでこちらを購入していまして、そちらでは7000円デッドストックで、日本円にすると7000円で売られていました。一応日本のオンラインサイトなんかを見てみますと、デッドストックでだいたい1万4000円から2万4000円、お店ですとか状態によっても少し変わっていますが、だいたい2万円前後で購入することができます。その2万円前後でも結構お買い得な感じはしますので、気になる方はぜひそちらもですね見てみてください。グッドイヤーウェルト製法のもので、3万円以下っていうのも結構コスパがいいですし、それが2万円以下、1万5000円ぐらいで手に入るのであれば、個人的には買いかなと思います。価格の面はですね、すごく安くて、これは最後の購入の決め手にもなっていますが、それ以外にですね、やはりデザイン面、これもですね、私が持っている革靴と、少しこう違う感じがして、その雰囲気もですね、こう味わいたいということでこちらを購入しています。でその雰囲気、どう違うのかっていうのを
これから説明していきたいなと思います。で、説明にあたっては最初に少し言いましたが、アメリカ軍のサービスシューズに似た革靴を持っていますので、こちらと比較しながら説明をしていきたいなと思います。で、その革靴がこちらですね。こちらはオールデンの革靴になっていまして、オールデンと言いますとアメリカの革靴ブランドで非常に人気のある革靴ブランドの一つです。こちらオールデンでは 379X、 通称ミリタリーラストと呼ばれるラストが使われているモデルがありまして、それがこちらですね。で、このミリタリーラストは、その名の通りなんですけども、ミリタリー、軍の革靴に使われていたラストになりまして、日本のラコタハウスがですね、日本市場向けに少し改良していまして、こちらは販売されています。デザイン、ディテール面はアメリカ軍のサービスシューズと非常に似ていますので、こちらをですね、アメリカ軍のサービスシューズに見立てて、少しこうディテール面、デザイン面の違いをですね、見ていきたいなと思います。で、見た感じどうでしょうか。この違いが分かるでしょうか。まずポイントとなるのはやはりこのフォルムですね。フォルムが結構違います。で、特にこのつま先ですね、つま先の形状見ていただきますと結構違う部分が見えてくると思います。で、こちらのアメリカ軍の方ですとこんな感じで結構こう丸みが強いですよね。つま先がこうラウンド形状になっていて丸みが強いっていうのがアメリカ軍の特徴になっています。で、こういった形状もですね、やはりアメリカといいますといろいろな人種の方がいて、人種によってこう足型っていうのは結構変わってきます。そんな中でどんな足型の人にも合わせられるようにこうつま先をこうラウンド形状にして、どんな足型でも収まるように、そういった工夫がされています。こういった部分は結構こうアメリカらしいといいますか、合理性があったり実用面にフォーカスして靴作りをしている、そんな感じがあります。対してこちらのフランス軍の方はですね、こう見た感じ少しこうつま先に向かって細くなっている感じが見て取れるかなと思います。これが結構フランスらしさが現れているかなと思います。で、フランスの革靴の特徴でもあるんですけども、フランスの革靴っていうのは結構実用面、ファッション面、この2つがあった場合結構ファッション面にこう力を入れている感じがあります。ですのでこう見た時にこう美しく見えるようなフォルムっていうのをですね、重点的に考えてこの靴作りがされています。ですのでこう見た時にこうシュッと見えるっていうのがこうフランス軍の特徴でして、それがちょっとこう色気を出していますよね。革靴と言いますとちょっと真面目な感じもありますが、その真面目すぎない感じをこのつま先の形状でこう表しているような、そんな感じがします。こう見比べるとやはりこの丸っこいアメリカ軍の方とこうつま先がシュッとなっているこのフランス軍の方、こう見た感じでもだいぶ異なっているのが分かるかなと思います。こういった部分でこの与える印象が変わってきまして、やはり丸みの強い方だとカジュアルな感じがして、つま先が細くなっていると少しドレスライクな印象になりますので、足元にちょっときれいめな印象を与えたい方なんかはどっちかというとこのフランス軍の方がいいのかなと思います。またシュッとなっている分ですね、オンオフ兼用、ビジネスシーンなんかでも結構ね履けるような感じはするかなと思います。そして次にポイントとなるのはこのアイレットですね。アイレット、靴紐を通す穴の数、こちらに注目していただくと結構違いが分かります。で、こちらのアメリカの方はですね、こうアイレットの数を数えていきますと6つありまして、6アイレットになっています。で、アメリカの革靴なんかは結構このアイレットの数が多い感じがしまして、オリジナルのサービスシューズなんかでも6アイレットで作られているものが非常に多いです。で、このアイレットの数が多いと何がいいのかって言いますと、やはりこの甲の部分のフィット感の調整が結構しやすくなりますので、そういった面もですね、やはりこう実用面に特化したこのアメリカらしさが現れているかなと思います。で、対してフランス軍の方ですと非常に少ないです。これ3つしかありません。
アメリカ軍のものの半分になっています。でこのアイレットの数が少ないと、まあ、どういった印象を与えるかというと、まあ、これもですね、まあ、ドレスの印象を与えてくれます。でまたですね、アイレットの数が少ないことでこの羽の付き方もちょっと違いまして、まあ、少しですね、この部分がこう V 字に見えるような感じになっています。で V 字に見えることでここのノーズですね、まあ、ノーズが非常にこう長く見えるような、まあ、そんな見た目の特徴も加わりまして、すごくこうシュッとね見えやすくなっています。でこちらのアメリカの方を見てみますと、やはりここが、まあ、ここの幅が広いですので、ノーズがですね、まあ、若干こう短く見えて少しやぼったさがあるんですけども、こちらを見るとやはりこう長くなっている、まあ、そんな見た目の印象もですね、まあ、だいぶ変わってくる部分でもあります。また横から見た時もですね、横から見た印象もだいぶ変わっていまして、やはりアイレットが多いとこの羽の大きさも非常に大きくなっていまして、それがですね、結構武骨な印象を与えているかなと思います。対してアイレットが少ないと、まあ、羽もですねちょっと小ぶりになっていて、結構こうスマートな印象を与えてくれるかなと思います。この辺は結構好みですよね。まあ、個人的にはこのアイレットの数が多いとカジュアルライクな感じがして、まあ、少しこうブーツのような感じもしていて、結構こう男らしさが溢れていて、こうアメカジスタイルなんかにもこう、ね、合わせやすい感じがします。対してこちらはアイレットの数が少ないとだいぶこうスマートでスタイリッシュな見た目になりますので、アメカジファッションというよりは結構きれいめなスタイルにこう合わせやすいかなと思います。まあ、この辺もですね、まあ、ご自身が持っているワードローブと相談しながらこう、ね、選んでみると非常に面白い部分でもあります。で私はこういった結構こうスマートなプレントゥーっていうのを持っていませんでしたので、まあ、価格の面でも安かったっていうこともあって、まあ、ちょっとね試しに買ってみたっていうのもあります。でまたこの羽の部分のステッチワークもですね、こう細かい感じがしていまして、まあ、このここの部分ですよね、ここはダブルステッチになっているんですけども、このダブルステッチの幅も非常に狭くなっていて、この辺もですね、このステッチワークも非常にドレスの印象を与えてくれています。対してこちらはステッチがだいぶダブルステッチでも幅が広くなっているので、こういった部分もね、少しカジュアルで無骨な印象を与えてくれている部分です。そんな感じですかね、見た目の部分で言いますと。あとはこの、まあ、ヒールの部分ですかね、ヒールの部分もこちらはドッグテールと呼ばれるような、まあ、デザインになっていまして、まあ、こちらは両方とも一緒ですね、まあ、ですが、まあ、個体によっては変わっていたり、アメリカ軍の方でも年代によってはこちらのドッグテールじゃ、こちらがドッグテールではなくて、まあ、ティーバッグと呼ばれるちょっと違ったデザインのものもありますし、こちらのフランス軍のものもですね、いろいろと探してみますと、まあ、ドクテールではないものもあったりして、まあ、これは個体によって、まあ、年代ですとか、まあ、個体によって変わってくる、まあ、ディテールでもあります。でこちらはですね、まあ、両方ともドクテールと呼ばれるものになっています。サイズはですね、40というサイズを選んでいます。まあ、40、こちらはヨーロッパサイズですね。ヨーロッパサイズの40ということで、センチ表記ですと大体25から 25.5 センチ、まあ、そういったサイズになっています。私の足もですね、まあ、大体25、まあ、25.5 センチで選んでいまして、まあ、革靴の場合ですね、そちらで選んでいまして、まあ、US サイズですと US7 ハーフか7、UK サイズですと UK6 ハーフか UK6 を選んでいます。これはブランドですとか、まあ、ラストによって少し前後はしていますが、まあ、大体は、まあ、US7 ハーフか UK6 ハーフ、まあ、こちらで選ぶようにしていまして、まあ、それに近い、まあ、ヨーロッパの40というサイズを選んでいます。履いてみた印象としてはやはり幅が狭い感じがします。やはりつま先に向かって細くはなっているので、まあ、そういったラストの形状がありまして、前足部のゆとりっていうのはほとんどありません。私の足に対しては非常にジャストです。タイトサイズギリギリ手前ぐらいの、まあ、だいぶこうジャストの中のジャストっていった感じがします。で私はそこまで幅広の足型ではないので、まあ、一応収まってはいますが、もし幅広の方でしたら
ハーフサイズないしワンサイズぐらいアップで履かれた方がいいかなと思います。もしくはやはり幅が合わなくて購入を断念せざるを得ないかなとは思います。まあ、できればですね、まあ、試着をして購入してほしいんですけども、まあ、やはり近くにですね、まあ、取り扱い店舗がない方も多いと思いますので、まあ、返品ができるところで購入するのがいいかなと思います。で、まあ、履いた感じもやはり前足部の、この圧迫感が結構ありますが、まあ、この辺も革が馴染んできたり、まあ、インソールが沈み込んでくると割とこういい感じにこうフィットしていく感覚はあります。まあ、今回この動画ではほぼ試着みたいな感じですので、まだ履き込んでいないので、まあ、実際歩いてみてどうなのかというところまではレビューしていませんので、まあ、その点はですねご了承ください。また後ほどですね、まあ、履いた後のサイズ感フィット感のレビューはしていくつもりですので、まあ、気になる方はそちらもですねご覧になっていただけると嬉しいです。ということで今回はですねこちら新しく購入したフランス軍のサービスシューズについてファーストインプレッションを行いました。いかがだったでしょうか。また後日にですね履いた後の感想ですとか、まあ、フィット感サイズ感のレビューなんかもしていきたいと思いますので、まあ、フランス軍のサービスシューズこの動画を見て気になった方、まあ、購入したいなと思っている方はまたですね、まあ、次の動画もご覧になっていただけると嬉しいです。といった感じで今回はファーストインプレッションになりますが、まあ、この辺で動画は終わりたいと思います。このチャンネルでは革靴を中心としてファッションアイテムを紹介しています。この動画を気に入ってくれた方はチャンネル登録や高評価ボタンを押してくださると嬉しいです。では次回の動画でまたお会いしましょう。